ごめん、痛かったね。まあ、これはね短時間で終わるんですけど、皮膚の下に点滴を溜める、そうするとまあよく観察してると 2,3 時間すると今ここに100溜めるんですけど、この辺が膨らんできます。でそこから徐々に吸収されていって、まあ12時間から24時間でその膨らみはなくなってきます。こっち向きにしようか。はい、こっち向いてくれる？さっきこれだけやったから、はい、インターフェロン、これは風邪を予防する薬ね、目と鼻に。ごめんね。から今度は歯周ポケットの悪玉菌を弱らせる薬、これだけね。これはちょっと美味しいんだよね。これはお家で何秒ぐらいやってます、このデンタルケア。まあ、最低1日1回で、1回につき何秒やります。結構長くやる。やります、結構長く。30秒以上やったってくださいね、はい。でこの子は歯の外側やったら歯に対して45度の角度でやると歯周ポケットにブラシの先が入る可能性があるんで、で歯の裏もやらしてくれるから、この子の場合はなかなかやらしてくれないですよ、猫ちゃんやろうと思って。歯の裏側もね、上手。でお口が匂わないようにしとくと、いろんな病気の予防がね。で毎日間申し訳ないけど、普通の猫よりも絶対病気が多いと思うから、口きれいにしといた方がいろんな予防になると思います。これは外耳炎の予防の薬ね。どうしてもエリザベスカラーしてるとさ、通気性が悪くなる。だから耳の病気の予防の薬を入れてます。首の周り解いたらもうエリザベスカラーしてる。じゃあすごく調子よくしてくれてたら
はい、23日に来てください。23日、はい、分かりました。だからちゃんと食べてくることね、はい、そこそこ食べていいうんち、ちゃんとおしっこもして傷もまあ今の状態を維持してくれればね、はい、そうじゃなかったら明日、はい、もしくは診察も何だったか22日はちょっとお休みなんで、あ、あのその時は電話で相談してください。はい、はい、オッケー。